こんにちは。こんにちは。福岡大名の武者江口小鉄の大将樋口です。スタッフのゆめちゃんです。はい、今回のご紹介はブロッコリー、春のブロッコリーですね。3月ってブロッコリーがすごく開って柔らかくなるんですけど、味が一番乗って美味しい時なんですよね。これはブロッコリーとスモークチーズの豚巻きですね。ちょっと熱々なんですけど美味しいですよ。ブロッコリーは一番美味しいのは今からです。ぜひぜひ今のブロッコリーを召し上がってください。お酒との相性抜群です。ゆめちゃんにキュッて飲みながら締めてもらいましょうか。ではではお待ちしてます。チャオ。